サルコ旅するビデオグラファーチャンネルをご覧いただきましていつもありがとうございます。今回はちょっと趣向を変えましてフィルムエミュレーションプラグインデハンサープロをご紹介したいと思います。映像制作をやっていく中でこのデハンサープロというのは割と憧れのようなプラグインになるんですけれども、デジタルカメラで撮影した動画をフィルムカメラのような映像にシミュレーションできるプラグインということになります。このプラグインは Adobe Premiere Pro After Effects Final Cut Pro DaVinci Resolve でも使えるプラグインとなっております。最近では iOS アプリ版もリリースされました。今回この動画をご覧になっている方限定で 10% 引きで購入できるプロモーションコードを特別にデハンサー様からご提供いただきました。ぜひご興味を持っていただいた方はこのプロモーションコードを使ってお得に購入いただきたいと思います。まあ、普段映像制作をしているクリエイターさんにはこれはもう憧れのプラグインになってまして、今回このデハンサープロのレビューをさせていただく機会を得ましたのでぜひご紹介したいと思います。はい、それではやっていきたいと思います。通常自分が動画編集をやっている時は、カット編集を行った後にカラーコレクション、カラーグレーディングという工程を行っていきます。カラーページっていうところで、行っていくわけですが、通常の色編集はこのようにして、普段はやっております。このノードと言われるものを組み合わせて、編集していくわけですが、デハンサープロを使うと基本的にこれで済んでしまうという非常にすっきりとした編集が行えるようになります。まずは1番目のところでちょっと露出の方を揃えてあげます。だいたいだいたいこのような感じですね。そして2つ目のノードのところにデハンサープロを出すことによってちょっとまた雰囲気変わってきましたね。でこのデハンサープロにですね、さまざまなパラメーターがついているんですよ。ですので非常にすっきりとした編集が行えるというメリットもあるかなと思っているところです。今回はこの素材を使っていくわけですが、ソニー α7S3 で撮ったログ素材になります。 S ログですね。で右側にさまざまなパラメーターがあるわけですが、これだけのパラメーターを調整していくという形になります。でこのデハンサープロの使い方を自分なりにこう解説していこうかなと思うんですが、まず最初にインプットというところの項目ですね。こちらの方でソースというところがあるんですが、普通の動画でも設定が可能なのですが、このチューズカメラというものを使います。そうするとこのベンダーというところですね、こちらをクリックしてみると様々なメーカーが出てきますので、自分の場合はソニーを α7S3 を選択で、フォーマットの方は S-Log3 ガンマシネを選択します。ちょっと濃ゆいなという印象がありますが、まずはそのまましておきまして、次フィルムですね。こちらの方でですね、フィルムの種類っていうのを選択ができるんですが、こちらも様々なフィルムの種類が入っておりまして、その中で、このコダックビジョン3というものが入っております。このコダックビジョン3シリーズというのがですね、映画のフィルムとして実際に売られているものなんですけれども、最近で言うとララランドとかマスターウォーズとかもそうですね、綺麗に色が出てくるような印象がありますので、これを使っていきたいなと思うんですが、この屋外で撮っている映像ですので、このビジョン3の 50D、 これデイライトって意味ですね。夜とか明るさが足りないところではこの T というやつも使うんですが、今回はこの 50D で設定します。そして次がプリントというところの項目なんですが、これがですね、このプロファイルのリニアっていうところがあるんですが、こちらをクリックしていただくと様々な種類が出てきます。その中でこのコダック2383のプリントフィルムっていうのがですね、カラープリントフィルムのスタンダードと言われておりまして、とても有名で人気のコダックの型番になっております。結構様々なクリエイターさんもこの2383を使いたいというので、このプラグインを導入しているという方も結構多いです。
そして下の項目に行くとフィルムグレインというものがあります。このフィルムグレインというのが映像の中にノイズをあえて載せていくという項目でして、今回はこれをどのくらいにしとこうかな、このぐらいにしておきたいなと思います。そして、次の項目ハレーションですね。このハレーションというのも光の部分に効果を当てるというところで、実際につけてみると若干変化が出てくると思いますが、こういうこともできます。そして、ブルームという項目ですが、ブルームってあまりこう聞き慣れない言葉になりますけれども、カメラでいうとあのミストフィルターとかそういう効果を得られるものですね。明るい部分というところの光がこう拡散するような効果がありますので、雰囲気のある映像が作れるという感じの項目になります。そして、このフィルムブレスという部分ですね、非常にこれ面白い効果が出るんですけども、実際にこうフィルムの呼吸感というか雰囲気というか独特のこう揺れを再現するエフェクトになります。そして今回ベータ版をちょっとインストールしてるんですけれども、オーバースキャンという項目が次のバージョンで実装されます。これがどういうものかっていうと、フィルムの感じですね、これが追加されます。様々なこう効果が得られるんですが、実際にやってみるとこんな感じかな、まさにフィルムっていう感じの効果が得られるんじゃないかなと思います。あとはこのビネットですね、画面の端とか暗くして雰囲気を醸し出してくれるという効果を得ることができます。まあ大体このような感じで使っていくわけですが、ちょっとこれ実際に調整していきたいなと思います。そしてこのデハンサープロにはラットをですね、出力することができますので、実際このラットという形で書き出すことによって、非常にこう編集とかでもパフォーマンスちょっと厳しいパソコンとかにも対応できるかなという感じで、使用することができます。そしてこれが調整してみた結果になります。いかがですか？だいぶフィルム感がすごく出てるなという感じがしますね。どうしても自分でやっちゃうとですね、ちょっと綺麗になりすぎる、解像感がありすぎるって感じになってしまってですね、なかなかここまで追い込めないっていうのがですね、こんなに簡単にできるもんなんだなという、すごく驚いているところなんですけれども、それで今回は一つ作例を作ってみたので、ぜひご覧いただきたいと思います。博多屋台の風景です。どうぞ。いかがだったでしょうか？なんかこういう感じの絵ってすごくハマるかなと思って、今回ちょっとこの作例を選んでみたわけなんですけれども、まあ、実際やってみると、まあ、若干ちょっと処理が重いかなという印象はあるんですが、編集の時にラットを書き出して編集をして、後でデハンサープロのプラグインを入れた形で書き出すというやり方もありかなという。それで今編集している映像をですね、このデハンサープロを使って一度ちゃんと作ってみようかなと思っていますので、ぜひ公開された時には見ていただけると、このフィルム感っていうのがすごく面白いんじゃないかなと思いますので、ぜひご期待ください。デハンサープラグインは2週間お試しで無料で使用できますので、実際にこう試してみて気に入った方はぜひ今回のこのプロモーションコード使ってですね、 10% 引きでお得に購入いただけたらいいんじゃないかなと思います。いつもご視聴ありがとうございます。この動画を気に入っていただけたら、いいねボタンやチャンネル登録をよろしくお願いいたします。それではサルコ旅するビデオグラファーでした。またね。
はい、それではやっていきたいと思います。大丈夫かな。はい、それではやっていきたいと思います。まあ、通常 あの動画編集自分がやっている時、通常自分が動画